はい、速稼塾の久保です。私のやり方がですね、まあ、商店街だとすると、私は商店街をバーッとね作っていて、その土地のオーナーですね。で、家賃がまあ頭金3万円でいいよと、30年ローンだよ。この辺もなんか商店街っぽいじゃないですか。ずっとテナント料がね、3万円とかかっていく、まあ、もしくは頭金の3万円だけで、あとずっとね儲かったらやればいいんじゃないのみたいな感じで、儲かってないところは支援するみたいなね、そんなところでございますね。で、私はアフィリエイトでしょ、転売でしょ、 FX でしょ、それからブログでしょ、 Twitter でしょ、まあ何でもござれなわけですよ。で、全てにおいて私はコンテンツを作ってここまで来たわけなんですよね。特に速稼塾の2年目とか3年目っていうのは、まあ Twitter アカウントなんとかかんとか講座とかね、それからブログ60日達成講座とかね、オプトインアフィリエイトマスターとかね、こういうのどんどん作ってきて、それこそ毎週リリースしてきたんですよね。毎週やってきたんですよ。で、リリースじゃ売ってとかね、で今度パブリックスピーキング売ってみたいな感じでね散々やってきましたね。で、当たるものもあれば当たらないものもあれだったんですけども、まあ、これをね携えて今商店街をやってるということですけども、それぞれに、まあ、小さな専門家をね、出店してもらいたいなと思うんですよ。例えばお肉屋さんがまだなかったら、私自身がお肉屋さんをやりながら、新しい塾生さんにお肉屋さんを教えて、でお肉屋さんに育てていって、またバックボーンからね応援していくみたいな感じですかね。そうやってどんどん商店を一個一個育てていきたいなってところがありますね。まあ、なかなかね、残念ながらこのカテゴリーはこれだよっていうのはいつかないもんですけども、ただおかげさまで、YouTube に関してはYouTube に関しましては収益化する方が出てきたりとかね、それからコンテンツビジネスも売れる方が出てきたりとかね、で、まあ、FX とかも儲かる人が出てきたりとか、それから暗号通貨っていう店はね、一番儲かってる人多いですね。暗号通貨っていうね、私のね商店ではね、これはもう宝くじみたいなもんなんで、私の実力でも何でもないんですけども、私が買った通貨を買った人は儲かってるということですよ。これは偶然ですよ。偶然本当偶然なんで、方法とかなんかはないです。私の考えよかっただけ、もしくはたまたま時代がついてきただけなんですけどね。まあでもそういうふうな宝くじ売り場みたいなのもあるわけですよ、うん、でそういうふうにしていく、そういうふうにね振り返ってみてると、あ、割と楽しいなと、なんとか通りみたいなね、そんな名前もつきそうだなと思いますよね。で、商店街主みたいな私がいたりとかね、うん、そのうち用心棒みたいなのも出てくるかもしれないですね。闇市じゃないですけど、ということでね、なんか自分のそのビジネススタイルを客観的に見てみると、なんか商店街みたいな感じだなと思いますね。で、リピートなんですけども、吉田さん言われるようにリピート取るのはね大変なんですよね、うん、だからこそなんですよ吉田さん。私ね、速稼塾頭金3万円でやってますけども、その後で商品をリリースすると、まあ買ってくれる例があるんですよね。で、しかもその商品の売り方っていうのがまたね、ちょっとさすが私のねビジネステクニックが出てるなってところなんですけども、商品まあドーンとリリースします。商品代金は一般価格、例えば30万とかするわけですよ、1万円ね。でも塾生割引が9割なんですよ。9割引きだから3万円ぐらいなんですよね。だから商店街にもお店を出している方は、それがね誰であろうとも9割引きで買えるんですよ。2万9800円とかで、ね、これいいじゃないですか。で、しかも塾費用30年ローンを完済してる方、要するに一括で払ったりとかね、もうだったらもう全部払っちゃおうかっていうふうに、もう30万が済んでる方はなんとね5000円とかむちゃくちゃな価格になってるんですよ。ということでね、新しい商品ドーンと30万でリリースするでしょ。したらそれが5000円で買えると思ったら、もしくは5000円じゃなくてもね格安で買えると思ったら、あ、じゃあ塾費用一挙に払っといた方がいいよねみたいな感じになるんですよ。それはそこまでずっと信頼を積み重ねていればなんですけどね。で、適当なサポートしかしてなかったりとか、私毎日配信ですからね、毎日塾生さん全員に新しいコンテンツ配信してますけども、毎日なわけですようん、だからそうなると、やっぱりこう受け取ってもらうものも感じてもらうものも大きいのかなと思うんですね。だからそういう形ですね。だから吉田さんが言われるように、毎月リリースはしてないですよ、確かにね。ただ毎月気づきとかは提供できてるのかなと思いますね。それから YouTube のメンバーシップってあるじゃないですか。あれも結構気がついたらね、だいぶ増えていてですね、やっぱ390円で私もね吉谷さんに習ってやったんですけども、390円というのもここまでリピートするとバカにならないなと思いましたね。
で、私の場合は本当ダイレクトに5000円とか1万円とか儲かる方法をそのメンバーシップの中に組み込んでいてですね、390円で参加するとどの情報を1個取っても大幅な利益が出るんで、やっぱりそれでね OK っていう人は離れていってくださいっていうふうなこともお話してるんですけども、まあ、大抵継続しますよね。今のところ辞めた方ってちょっといるのかいないのかちょっと分かんないですけども、ただずっと増え続けてはいるんですよね。だからやっぱこうああいうふうな安価なものもね、ダイソーみたいなものもあっていいのかなと思います。いろんな商品の組み合わせで私の商店街もできてるかなって感じてますね。いやだからなんかね、通販をやりながらその中で久保商店って感じですかね。なんとか商店街アメ横みたいな感じでやってますよね。ということでございました。まあタイトルはアメ横でやらせてもらいますね。吉田さんもね、なんかあれですね、なんか無料動画の開放が始まったんですかね、とかーっと出てきましたね。目指しますよ。それでは行ってらっしゃい。